できた2人が楽しいですよね。明日朝大阪行きたいです。マジ？ね、どうでしょう。もともと休みだったんだけど、今日優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。The next station is Osaka. The arrival is Osaka. Please offer your seat to those who may need it. そんなこと大したことない。和食だけサボってます。マジか。今日結構ハードでしたよ。止まってる間が後半ずっとここに木がぶら下げてました。でもやっぱあれは何かの時に思ってた。そうそう、あれさ、俺ほらちょっとこれ読んだじゃん。ね、ああいうさ、赤ちゃん連れが来たりとかさ、老人が来たりとかっていうのさ、傘渡せないで要はこうしてやんなきゃっていうのがあるからさ。とこじゃなくて、でかいの持ってでかいの持ってあれした方がいい。ちょっと車椅子が来た時使えますか？もう朝があるんですね。伝えたいのはぜひ。いやもうそこからだから。ノーウェイ。なんでこんなじとじとジメジメなの？ですよ。でもまあそっちの靴の方がまだいいな。転ぶ心配がない。お出口は左側です。The next station is Osaka. The doors on the left side will open. まあでもね。3時半ぐらいで終わってほしいですよ。休憩回すの頭使わない。